皆さんこんにちは。昨年はチームのピンチを幾度となく救ったリリーバー、そして今季33セーブをマークするなど活躍し、東京ヤクルトスワローズの守護神となった選手といえば田口和人選手ですよね。今季オフにはアジアプロ野球チャンピオンシップ2023の日本代表にも選ばれていることで話題です。そんな田口選手ですが、もう一つ話題に上がっている件があり、それが今季 FA 権を取得しており、権利を行使し移籍するのかという件です。左腕の守護神は希少価値で、行使すれば争奪戦になることは考えられ、ヤクルトからしても絶対に流出を阻止したいところですが、一方でそのヤクルトからの評価が低いのではないかと噂されています。今回はそんな田口選手のヤクルトからの評価や、田口選手は移籍するのかについて紹介していきます。ぜひ最後までご視聴ください。2013年にドラフト3位で巨人に入団し、2021年にトレードでヤクルトに加入した田口選手、巨人時代は先発として2年連続2桁勝利を挙げるなど活躍しましたが、その後は伸び悩み、先発や中継ぎと起用法がコロコロ変わっていました。そして2021年からヤクルトに移籍すると、開幕ローテーション入りを果たします。移籍後初登板は炎上してしまいますが、その後は好投し、4月20日に移籍後初勝利。ただ徐々に安定感を欠く試合が増えてきたため、シーズン途中からリリーフに回ることに。左打者へのリリーフを中心に奮闘し、16試合1勝1敗3ホールド防御率 3.29、 さらに11試合無失点を記録するなど、ヤクルトにおいても先発リリーフ双方をこなし、チームの優勝に貢献。日本シリーズではやや不安定な投球が続きましたが、第6戦で役割を果たし、成績的には3試合で1ホールド無失点を記録、自身初となる日本一に貢献しました。昨年は救援投手としてブルペンを支え、開幕から27試合目の7月6日の巨人戦で失点をするまでは自責点0の無失点登板を続けます。5月24日の日本ハム戦、神宮では1対1の同点の延長10回に無視満塁の場面で登板し、絶体絶命のピンチを三者凡退の無失点で抑える完璧な投球を見せ、チームの勝利に貢献。これは田口の21球と呼ばれ、大盛り上がりを見せました。このようにイニング途中からの登板が多く、史上最速でマジックを点灯させた。好調のチームの危機を救い続けてきました。コロナの影響で一時期離脱したものの、リリーフとして45試合に登板し、1勝1敗防御率 1.25 をマーク、チームの2連覇に大きく貢献しました。今季は前年まで抑えをしていたスコット・マクガフ選手に代わり、開幕から抑えとして起用され、前年に続き安定した投球を披露。抑え失敗も何度かありましたが、それでも50試合に登板し33セーブを挙げ、防御率も 1.86 をマーク、クローザーとしてしっかり役割を果たしました。そんな田口選手ですが、 FA 権を今季取得し、オフに行使するのか注目を集めています。行使となれば争奪戦は必至。またヤクルト側としてもどうにか止めたいところ。すでにヤクルトとは複数回交渉しているようで、ヤクルトから提示された内容も報じられています。ただその内容を見たファンからは、田口への評価低くないと話題になっているのです。今回ヤクルトが田口選手に提示した条件は3年総額5億円というもの。単純に計算すれば1年1億6000万という条件になります。これが評価が低いと言われている要因ですね。確かに昨年そして今年とチームを支えてきた田口選手、もう少し年俸が高くてもいい気はしますよね。ですがこの評価に関しては、普通に考えれば結構高い評価だと思います。というのも田口選手、今季の年俸が8000万なので、単純に1億6000万は倍増となり、悪くない上がり幅だと思います。しかも3年総額5億だけではなく、プラス出来高もあると思うので、頑張ればもう少し年俸も上がるでしょう。そもそも田口選手に1億6000万という金額が安いのではと思うかもしれませんが、田口選手が守護神になったのは今年からですし、確かに昨年今年は大きくチームに貢献していますが、ヤクルトに来てからの3年間の実績を加味するとむしろ妥当くらいに思えます。ホークスのせいでファンの金銭感覚がおかしくなっていますが、守護神を務めている選手の年俸を見ると大体2億前後だったりします。
楽天で長年守護神を務めていた松井裕樹選手は2億5000万の4年契約ですし、同じくずっと守護神を務めていた山崎選手は年俸3億の6年契約です。オリックスの平野選手は2億2000万ですし、ロッテの増田選手は毎年あれだけ投げていて今季の年俸は2億です。そう考えるとむしろヤクルトでは実働3年守護神1年目の選手に対してはなかなかの金額を提示しているのではないでしょうか。個人的にはそれなりに評価していると思います。まあインパクトの割に安いと思うのは分かりますけどね。さてある程度の評価をもらっていると思う田口選手ですが、そう感じるか否かは正直田口選手次第なところはあります。田口選手は FA 権の行使について聞かれると、最初に所属したジャイアンツもそうですし、ヤクルト球団もそうですし、そのチームでやることっていうのはすごい特別なことなので、そのチームに限らず愛着はどちらにしろ持てるタイプだとは僕は思ってるんですけど、まあでもそのお世話になってる球団ですしね、そういうのも考えながら進めていけたらいいなとは思いますと続け、球団との交渉については自分の評価よりも必要とされるっていう感情の方が、必要とされる方がやっぱ嬉しいので、自分をどういう風に見えてますかっていう感じよりもより必要としてもらえる、例えばですけどね、そういうチームがあるんであればもちろん僕は耳を傾けることはもちろん可能性としてはあると思いますと、様々なケースに向けて考えを深めていく意向を示しました。4日には自身のインスタグラムにヤクルトのユニフォーム姿とともに、これが最後のユニかもと意味深投稿し、揺れる思いも匂わせていた田口選手。まあこのインスタ下の方にユニ最後と言っている理由が記載されていたので単なる冗談のようでしたが、 FA 権の行使については6日からスタートし、申請期間は土日祝日を除く7日間で14日に締め切られます。 FA 宣言選手は15日に公示され、16日から9球団だけでなく他球団との交渉が可能になります。田口選手はギリギリまで悩むこととなるでしょう。野球選手である以上試合には出たい気持ちは大切です。それゆえ求められる球団に行きたいと思う気持ちは間違いではないでしょう。ヤクルトをはじめ多くの球団が田口選手を欲しているでしょうし、いろいろと話を聞くことはあるかもしれませんね。年齢的には28歳と若い田口選手、どの球団に行ってもチャンスはあると思います。果たして移籍するのか残留するのか、今後どのチームでプレーすることになるのか注目ですね。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録高評価もぜひお願いいたします。それではまた。